相手が相手に合わせる、相手に合わせる、で合わせるいうことができなかった、合わせないいうことができない。剣道でも立ち合わせる、あれ相面なの、合わせそうなの。片一方は早く面打って片一方遅く打ったら相面じゃないな、相後手いうのを稽古するやろ。合わしとんの。それで相手が打ってくるね、すり上げて面打ってね、合わしとんの。この合わしたのは武道の教。それができたら次は合わせないね。線なのか合わせない。これをと思って何と合わせていないな。この線は相手が来たら抜いて、これもある程度合わしとる。線以外は合わしとる。だから合わすいうのを覚えてください。さあ、合わす例を2、3言うときます。はい、バッと出てくる。逃げすぎる、早く逃げる、合わしていない。こんなに逃げる、合わしていないな。はい、ついてきたらまた当ててこい。はい、これで合わせる。両方についてきても、はい、合わせる。こんなん例えば合わせる。はい、例えばこれ、はい、これ今足で合わせた。これ手で合わせた。はい、ついてこい。ついてこい。これ合わせとから受けられる。これ遅かったら当たる。はい、ゆっくり当たる。遅い。当たってから受けたよ。な。だからこれも合わせる。何でも合わせる稽古をする。だから線も合わせる稽古が分かる。線は相手が動くという意思を持ったときにパッと取り込むとか、ちょっと動き始めるとパッと取る。これもそういうところに合わせたのかもわからない。だからこれしたら早っって動き始めに合わせたの線ね。はい、これじゃあこれ同時。これも合わせたい。両手で合わせたい。はい、はい、ついてこい。これも合わせたい。はい、はい、ついてこい。これも合わせたい。こういうふうに何でもね、うまいこと合わせる。ね。例えば、これを負けるんです見えるんだよ。はい。当てられる。当てられる。遅い。な。はい。これで相手が火を、おいおいおい、これ出たら、相手が動き始めたら入れて。で、合わせる。そういうふうに合わせることができる。合わせることができた。次合わせることができる。相手1、2とついてくる。な。1。次は2でお付き合いせずに、1って言ったら、2より早い。1つ早い。これ合わせて、うまいの。これと次に、相手に合わせてね。相手のついてくるのが、そういうふうに、これも何回かもう言うて、例えばついてくる。持ってきたら、ぼやーっとしとったら、ぼやーっとして、うわーってこれな。これも、
ああ、そうです。これ合わせても。はい、相手がまさに握らんところで合わせても。何でもそう。はい、合わせても、これも合わせても。はい、こっちは回すと出るのも合わせても。ついてることにさせていたが、ついていた。はい、合わせても。はい、合わせても。合わせても。合わせても。こういうふうに、いかに合わせるか。すべて合わせる練習が、合わせるというところから見たら、合わせる、合わせないという練習をやって、合わせる、合わせない。何でもそう。例えば、こうやってやって、聞いていて、聞いていて。こっちは、はい。合わせる。これ、棒をちょっとして、これ、棒をちょっと、これ、ちょうどいいタイミングね。これも動画で入れてるの何回もな。これ、こうやって、はい、こうやって、あるいは、こうやって、これ、正解から教えて。はい、正解から教えて。ここやね。こんだけ言ったよ。教えたよ。お花も入ってない。だから、ちょっと通っていく。出てるかね。なんとかないように。これも、合わせる、合わせないのケースです。で、これ、はい、ちょっと捕まえて、バーッと捕まえて、遅かった。遅かった。というか、これ、相手が掴んできたら、合わせたうちに入ってね。だから、ここにとって、今までの握られたら、仕方ない。これを相手に合わせるから、これで相手に近い。何に合わせたか、いろいろある。はい。それを合わせていく。そういうふうに、マイペースでやることは非常に大切だ。同時に相手の動きもよく見とって、相手に動きも見といて、マイペースでいいから、両方を合わせる。ね、そういうことです。合わせんという。なんだということですね。まず、はい。あとは、けど、低いかしたら、高いやつだから、高いやつ。どうですか？それは、こんな、ただし、低いっていうのですね。だから、金属ぐらいは、金属と言われる。だから、これもな、教えてる。こう考えて教えた。これでも言うたよ。ここで回るんだよって。覚えてる？ここで回るんだよって。円運動だよって教えたよ。それと、さらに言うたら、生体から真半身になるんだよ。生体から真半身になるんだよ。って教えてる。だから、もう一つ、その時、はい。顔はそれはあかんよって言ったら、覚えてる？体はここから下は別なんだよって言ったよ。それで、これで来たら、これ、したら、したら、
必要ないぞ。はい、次。僕から言うた。それでもしんどい。もう91個になってしんどい。だから、僕やってそうやって。足を合わせたらいいかな。これで、こう。だけど、何か言うように、これをポンとする。体の回転。この回転で、手でやったら、体が回転。この回転でポンと。OK、OK。手で押した。体の回転。だからあんな向こうでやる必要ない。これ、V やるね。持っていく必要ない。こう。これね。それをふいかな、あんなか。力だけで。下の方が当たり前。ガッとこれ。向こうで、こんな感じ。これを押し切る。それで力が当たりよう。体が動きで力を出す。これが限界です。で、この足のこの声帯から真ん中に目を教えたやろ。それをこれ、そこでやったまま見てる。止まってもそこでできる。それだけに、できる分は斬新のうち。斬新が良くない。そこでリラックス。というのを今、自分で考えておく。そういうことだからね、言うて。内側へあんまり入らない方が内側の方が重たい。こっち側へ考える。そう足が折れるまでもう攻撃できる。相手の足折れるまで、はい、折れるまでやっと追いかける。相手の後ろにこれが後ろに回り方の教えて相手半分、はい、半分までこっちここでこっちらです。はい、反対これね、はい、これついてください。これ僕が半分こうやったら半分両方は後ろに回る。これも僕が入れたい。自分で入っていく。自分で180度回るのが大変。でも90度回る。相手に90度回ってもらう。はい、これで、ここ。次。はい。相手に90度回ってもらう。90度、90度だったら180度。それと入る。これで。そう。背中へ。覚えてる？その考え方を今、
別のことをはい。これ、はい。はい。ここが90度。相手がはい。相手がはい。90度。合計したら90度。180。その考え方は分かった。そう、後ろ。後ろ。これ、ゴンドルだけだ。一回ないかな。後ろ。それか。いや、それかやめ。さあ。そう、やめるといいって言ってくれるからね。だから、この使い方も、足も教えてるし、会見もしてるし、確認したり、後ろにもそう、前行く。前来るからなんで360だよ。もう前に背中は180、前はなんだろう、相手の周りにポンってやったら一周できる。しかもさっきやらかーんとははい、何かとこないので、そこで90発、90度は180。教えた。で、体で力を使う。腕で力を使ってしまった。まだ経験者がある。経験者がある。そういうふうになんか今日脱線したのは合わす、これも合わす、それはいそれから合わす、これもなガーンやる前にやる力がこうやって痛いやるそうこれでやめとくよ。ちょっと指動いとるから危ないからな。ちょっと叩き上げとってください。これでもあれそれでもいいし、何でもいい。これをちょっとここを押さえる。はい、はい。はい。だし、これもやっとやめとった方がいい。顔をだからこれやね、そうすると押さえて。な、押さえた時には金的 OK。これまた怖い。さあ、そうなんや、あんまりやらろうから。むしろこれで、これな。さあ、これやったらあかん。試合中にな、これやったら態度が悪い。それほど気楽に。それとか、はい、この目を。そう。これ何やねん。これ何やねん。はい。これ。よし。
はい。帰ってきたら力が入ると、それだけドーンとするから。おい、ついでにね、お前に聞いてやる。おい、これね。まあ、食ってやったらできたら。やめといてよ、これ。はい。じゃあ、今度食べる。本食べてから入って痛い。何も持ってから。ああ。これ、体だよ。これ、持ってきたよ。一応。一応、これどうした？次が。はい。で、これは、よっしゃ。あ、よっしゃ。そう。で、こういうふうに、3、4、今、ここから虚偽。今あるところで、ここでやる。証明さんとこうやってやるとかね。言うてやる。これとも何やる。これ。ああ。ここから。これ。そういうふうに今のが1、2でやった。1、2の段階では今のが使えない。これで、さっと。こういうふうに。正解。正解は、両手、ここで止まらんで。今、ここからでもそうやるし、ここからこう危ないね。これです。危ないね。これやったら、右手。これやったら、これ続くの。力やる。いい。連続で。それを、2つの1にはあかん。連続、三振、連続で。それを、今日も同じことを。今の質問はそのぐらいです。次はね、あなたが次、柔道のもろ手狩りを知ってますか？もろ手狩り。これに俵返しとかいろいろあんまり使わないわけですな。もろ手狩り。この間おかげた人がタックル。タックルよりもちょっと高い。要するに下やから。こう下。で、ここをね、背中で押す。手をこうか。低いぐらい。とも、あと、このね、とも、ここへ来る。こ
ここへ戻っててね、ぐっと持ち上げる。ここで押さえたらこれでひっくり返る。これを戻って返って。初めて聞いた。これを戻って返して、戻ってで買う。インターネットしたら出てくる。戻ってそれからラグビーのタック、はい、もっと低い。両足をこうして、これでやっぱりこれでこないから、ちょっとレスリングのタックの方が低い。それで、我々、どんなにするか、戻って帰り、ただね、注意されてる。上を攻めると見せて、上を攻めると見せて、ちょっと無理こがれる。その時は一応、下へ来られたら、下へ来られたら、下がる。下がる。はい。あと、押さえる。注意の途中に頭下げと、ぼらーっとしとったらね、ガッと。あるいは、このままで下げたら、これもやられる。だから、一歩下がる。はい、これで、下がる。これ、ポンと押さえて。すごくなんか、頭から突っ込んでいくわけ。もうちょっと高い。下がって、どうぞ。はい。前の手で、片手で、下へ登って突っ込ません。両手でも下がる。それが一つ。それから下がる。それと、周りにこう。これで周りに開けたら一つはまっすぐ。レスリングのね、しぶといやつ、下がってもついていくよ。だからこれ、はい、思い切りこういうふうに一歩とは速い。2本3本で、はい、それで、ボーンとしよう。で、ボーンとだけど、その時はこの線、ここ、背筋をです。首なら首を。この真ん中の線、林示し、こう打ったらちょっと潰れるから。それからもう一つ、今一直線の形してるけど、次は開く。これ、こう来たら開く。開く。いない。はい。はい。開く。こういうそう。よし。こうにして、こうやられた。こう切れた。パンと落とす。これ、絞ると、流動に軽い。タックルで絞ると、これを落とすのはどっちが速いか速いのが足に入ってきたよね。だから、はい。今、これちょっとで、この前に、0.1キロで回ると、これ、ちょっと、こう来て、あそこったら、急所は軽い急所。びっくりごすぎる。治療中ですから。痛い。面白いです。はい。まあ、今のことで、低い攻撃を、さあ、次、低い攻撃をさらって崩す。もう一つ。これ、非常に、これや。はい。これで来る。はい。
逆に受ける。できたら顔こういきたい。顔こうやってきとる。押さえて顔を。けどね、顔を蹴ると、これどっちが入るかわからない。やっぱり一回下がっての方が力が使う。下げてきたら蹴る。下げてきたらはい。下げてきたら前へ蹴る。前へこう蹴る。けど、まあ、早く方がいいね。はい、次の話。これ、ちょっと待っていいですか。ね、ちょっと待ってきます。熱いあとです。あ、休憩。はい、ちょっと休憩。はい。